今日はワッフルとフルーツのミックスジュースを作ります。ではでは準備からしていきましょう。まずいるのがワッフルメーカー。この中にあるはず。これこれ、新調したのよ。あとミキサーがいるわよね。これこれ、ボールとね、中に入れる材料はなんだっけな。そうね、牛乳、そうね、卵もいるわよね。卵、これね、フルーツも準備できてるんだ。小麦粉、お皿と、フォークもいるわよね。よいしょ。あら、開けっぱなし。忙しい忙しい。卵と、牛乳と、小麦粉、混ぜて生地を入れて、スイッチをオン。焼いてる間にミックスジュースを作っちゃおう。フルーツスライスを入れます。はい、いちご、バナナ、キウイ、牛乳を注いで、ハチミツも、じゃあこれでスイッチをポン。焼けたかな。お、いい感じで焼けてます。氷を入れよう。はい、ミックスジュース入れて、いただきました。お母さん、ジュイ、なんで飲んでくれないの。わー、いい匂い。あ、これ何、何入ってるの。あー、ゆでる。わー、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 わー。今回遊んだおもちゃね、いちごのワッフルメーカーセット、これ全部ついてる。すごいでしょ。これをサンドして遊べるんですね。おいしそう。かわいいハートがいっぱい。これはジューサーですね。スイッチのオン、オフ。ちゃんとここがね、プッシュできてね。はい、木のおもちゃなので、こういうね、音がまたいいですよね。こちらね、組み立てて、小麦粉と牛乳、はい、作りました。こちらカップはプラスチック、シリコンなんです。これ頭がね、本物みたいだけどね。で、これボール、おままごとも本格的です。